私たちは今、三重県の先端のところの町と、このようなレトロ QR コードを使った観光 PR、それから通販を一緒に行おうというプロジェクトを進めています。観光協会さんからいただいた写真がたくさんあります。その中からいくつかをここにご紹介してあげてありますが、この10枚の A4 の名刺の表面には、それぞれの人の本来の名刺をつけていただく、もしくは QR コードをつけておいていただいて、そこからその人の商品の説明をしていただく。こちらの方は観光協会さんと一緒になって、民宿だとかグルメだとか魚釣りだとか、生産者の、これはアッパ貝と言いますけど、アッパ貝とか蜂蜜だとか、無農薬の農産物だとか、卵だとか、そのようなものが、今は静止画が8割9割ですが、動画でここでご紹介をしていこうということです。A4 のペラですので、コピー機ではまる、よく切りっこってありますよね。あれに表側を、これをプリントアウトしていただいて、裏側に、自分のところの名刺を、QR コード付きで刷っていただくと、20枚プリントすれば100枚の名刺ができますから、特にお金がかかる話ではありません。この中身の QR コードの中を立派にすることが特に重要なことだと思いますので、この庁には私たちが定期的にお邪魔して、一緒にワークショップをしながらランディングページを作ったり、動画の撮影したりっていう日にちを、今年の暮れから来年にかけて進めようという話をしています。ぜひ皆さんの地域でも、地域おこしということで、このような、動画がここから出てくるような、通販サイトにつながったり、観光につながったり、宿泊につながるような、プロモーションをされてはいかがでしょうか。